はい、マジシャンのキラです。今回は以前投稿したエスティメーションというテクニックの応用編をお届けします。エスティメーションというのは、例えばトランプを上から15枚なら15枚正確に取り出す、そういう技術です。ちょっとやってみせましょう。こんな感じですね。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15 枚、こんな感じです。今回は4枚のエースをバラバラにシャッフルしてしまって、そしてその場所を把握し正確に取り出す、そういうことをやってみたいと思います。それでは行きましょう。エースはバラバラに入れてしまいます。こんな感じですね。中にしまったらカードはよく切ってしまいます。もっと細かく切りましょう。こんな感じで切ってしまいます。一番上にエースは集まっていません。もちろん一番下にも集まっていません。シンプルに指先の感覚だけでエースを出してみせます。まずは1枚目、ハートのエースですね。もちろん1枚ずれたら違うカードです。2枚目、クラブのエース。もちろんいい加減にカードを割ると全く違うカードです。それでもスペードのエース。最後の1枚、ダイヤのエースはここですね。はい、上から21枚目です。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21枚目、こちらですね。1枚ずれたら違うカードです。そしてこれが最後のダイヤのエースです。これがエスティメーションです。